別に。あんたらが憎くてエネルギーをいただいてるんじゃない。呪縁が生み出す憎悪に振り回されないで。他の英雄たちは皆乗り越えられました。勇者アシュレイならきっとできるはず。ペラペラうるせえ天使だな。俺の過去を見てどうだった？辛かっただろうとは思います。天使なんかに聞いちゃいない。どうしてだろうな。人と人は争わずにはいられないんだ。一番結束が固かったのは人類共通の敵大魔王と戦っている時だったよ。今という時代もよく似てるんじゃないのか。闇の根源という共通の敵を失い、これからは人と人が争う修羅の時代に突入するだろうよ。誰もが平和を求めてやまないのに、なぜか争いが起き上がる。勇者の力でも王の権力でも止められない不条理。でもレオはよ、俺なんかと違って優秀でさ、なんとこの不条理を乗り越えるすげえ手段をひらめいちまったんだ。レオの計画に乗れば全てを正せる。世界を平和にできるんだ。少しでも共感したなら俺たちの同志になってくれ。なんだと。お前も盟友なら一も二もなく勇者の手を取るべきだろうがよ。何を言ってるの。この人にとっての勇者はあなたではないでしょうに。俺がレオを盟友にしなければお前も殺したいで勇者と呼ばれていた。俺を恨んでるんだな。だから断ったんだろ。勇者は絶対腐敗の神話だ。大魔王に屈した不名誉が残ってはならない。石化した霊は歴史から抹消されるところだった。レオの名を消させないために、せめて名前だけでも後世に残すため英雄にするしかなかったんだよ。ダメです。まともに話が通じない。もう戦うしかありません。
邪魔をするな。ここで終わっていいはずありません。